募金のお金が1億8000万円も使途不明って、さすがに笑えないわね。その金額、ずんだ餅にしたら山みたいなのだ。で、そこじゃないのだ。ほんとだよね。まずこの話、どこでずれたのか気になるじゃん。北海道の共同募金会で、赤い羽共同募金と歳末助け合い募金の寄付金、およそ1億8000万円が使途不明になっているのだ。寄付が使途不明って、もう信頼そのものに穴が開いた感じね。善意のお金だから、数字以上にショック大きいよね。今年2月、脱税の疑いで国税局の調査を受けた時に、口座残高と帳簿のズレが見つかったのだ。そこで初めて表に出たのね。帳簿だけ見てもわからないことってあるわ。アーシノ学校の集金でも、誰が持ってるか曖昧だと一瞬で不安になるじゃん。調べると、2020年頃から口座で無断送金が続いていたらしいのだ。長い間気づけなかったのがきついわね。被害が広がる前に止めたかったところよ。会計を実質一人で10年くらい見ていたのも大きそうだよね。一人任せは危ないじゃん。事務局内のチェック体制も機能しなかったと会長は話していたのだ。責任の所在はかなり重いわ。刑事告訴を検討するのも当然ね。しかも今年度の北海道の福祉事業向け助成金の交付まで遅れているよね。使う人にまで響くのが辛いじゃん。募金って集めるだけじゃなくてちゃんと届けるところまで大事なのだ。そうよ。お詫びだけで終わらせず再発しない形を作らないといけないわ。こういう時って通帳と帳簿を別の人が見るだけでも違いそうだよね。みんなはどう思う？僕も確認の目が複数ある方が安心できるのだ。続いては海の話なのだ。オランダ国防省がホルムズ海峡の機雷除去に協力を検討すると話したのだ。機雷って海に置かれた爆発物みたいなものよね。航路を塞ぐにはかなり厄介だわ。海の上に見えない落とし穴がある感じじゃん。想像するだけで怖いよね。来日中のイェジルゲス国防相が NHK のインタビューでそう述べたのだ。今回の前提はアメリカとイランが戦闘終結に向けた覚書で合意したと明らかになったことね。覚書って、がっちりした条約の前に、こう進める、手合わせるメモみたいな感じだよね。その上で、海峡が開いたら支援できるって話なのだ。海洋に重点を置く国らしい考え方なのだ。自分たちの責任を果たすためにできることをやる。ってことね。言い方は地味でも中身は実務的よ。海に強い国って、こういう局面で出番があるんだね。ちょっと意外じゃん。一方で、ウクライナ支援は続ける必要があるとも言っていたのだ。航空体制の支援が課題なのだ。アメリカや友好国の力を集めないという話よね。一つの国だけじゃ抱えきれないわ。NATO、北大西洋条約機構のことだけど、その対応への不満もあるから、ヨーロッパ側の防衛力をどうするかが課題だよね。アメリカへの依存が大きすぎたという認識も示していたのだ。ここ、結局は誰に頼るかじゃなく、どこまで自分で持つかの調整なのよね。この流れ、原油の値段にもつながるじゃん。みんなもそこ気にならない？海峡が開く期待で市場も反応しているのだ。そして原油の値段も動いたのだ。ニューヨーク原油先物が一時1バレル79ドル台まで下がったのだ。80ドルを下回るのが3ヶ月ぶりって結構目立つ動きね。WTI ってニューヨーク市場の原油先物の代表みたいなやつだよね。そうなのだ。国際的な取引の指標として見られているのだ。先物は今の現物じゃなくて将来の受け渡しも見込んだ値段よね。市場の空気が出やすいわ。つまり今後の供給が増えそうって見方が入った感じじゃん。アメリカとイランの合意でホルムズ海峡が開放される期待が出たのだ。原油の通り道が広がりそうなら値段が下がるのもわかるわね。ガソリンとか輸送コストにも関わるから、うちらの生活にもじわっとくるよね。原油が安くなると燃料や運ぶお金に影響しやすいのだ。でも店頭の値段がすぐ変わるとは限らないのよ。為替や流通もあるからね。その辺、見た目より時間差あるじゃん。待ってる間に忘れちゃいそうだよね。この下げが続くかは中東情勢と海峡の安全次第なのだ。市場って本当に安心材料が1個増えるだけで空気が変わるわね。
みんなはガソリン代とか電気代が動くときってどこを一番見る？お財布に優しい方向なら僕もかなり注目したいのだ。ここでちょっとオランダの豆知識なのだ。急に真面目に賢くなるのね。何があるの？憲法上の首都はアムステルダムなのに王宮や政府官庁はハーグにあるのだ。首都と政府の場所が違うの？それかなり珍しいじゃん。しかも本土だけじゃなくカリブ海に BES 諸島も持っているのだ。本土とカリブ海が同じ国って地図を見ると面白いわね。日本にとっては長崎の出島を介した貿易で欧州の近代文明を伝えた国でもあるのだ。そういう歴史まであるの？かなり奥深いじゃん。今日は募金、海峡、原油で全部つながって見えたのだ。チャンネル登録してくれたら嬉しいな。概要欄のリンクも見てみてね。次回も動きの大きい話は見逃せないわね。また見てほしいのだ。